一生かかっても超えられないそれってどういうことそのままの意味だお前らはお前らが超えようとしているものがどんなものかまだ分かってねえからなで分かんねえもんを超えることはできないだろ分かってないって 私はこの目で見てるんだよすみませんまだタイガさんが何をおっしゃりたいのか理解できないのでもう少し詳しく教えてもらってもいいでしょうかああもちろんだそのために今日お前らを呼んだからなこの前のサードイベントでお前らも感じたと思うが いいイベントってのは一人一人の実力はもちろん仲間そしてオーディエンスとの一体感が重要だ独りよがりのライブなんざ誰も見たくねえからなお前たちは見たところいいつながりを持ってるメンバーが同じ気持ちで同じ方向を向けてねえイベントは どうしたってとっ散らかるからなそれは分かります同じ気持ちじゃなきゃ熱いイベントは作れねえでアッドウィーケンドも例に漏れずそういうイベントだった最高の実力者が集まって仲間もオーディエンスもどこまでも一つになって そうして出来上がったってわけだそこまでは理解できますですがそういうことなら俺たちにもチャンスはあるんじゃないですかた確かにそうだなあずのおかげで客と一つになるって感じもなんとなく分かってきたしああそれに俺たちはラットウィーケンドを超えるって目標で一つになってる ああ、その通りだ。そこをクリアできたからこそ、俺は、お前たちに可能性を感じた。だが、超えられねえ理由はシンプルだ。圧倒的に、足りねえんだよ。<laughs> それは、確かに、 タイガーオチさんたちに比べればまだまだかもしれないけどでもちゃんと力をつけていけばきっといつかそういう問題じゃねえ実力はいずれ身につくものだろうよ俺とお前たちの差が圧倒的だとしても可能性はゼロじゃねえ俺が言ってるのは思いの話だどういうこと あの夜はある一つの思いでできていたそいつがなければフラッドウィーケンドはあそこまでのイベントにはなってなかったある一つの思いそれは一体どういう、うん、このイベントをあいつの人生の最後にふさわしい 最高のもんにしてやろうっていう思いだえっ人生の最後あいつっておいアンまだすねてるのか だってだって、ギさんが私に黙って言っちゃうからアメリカに行くならちゃんと見送りたかったのにうんまああいつのことだアンに会うと寂しくなっちまうと思ったんじゃねえか <laughs> もう戻ってきたら絶対に「ごめんね」って言わせるんだから んどうしたのいや大したことじゃないまさかでもそんなことえあの夜はあるミュージシャンの最後のイベントだった俺たちは そいつのために燃えかすになるまで歌ったオーディエンスもその一瞬一瞬を記憶に刻んだそのあるミュージシャンというのは凪だ。 <laughs> ラッドウィーケンドは俺の妹小瀧凪の最後を飾るためのイベントだった病気が見つかってあと数ヶ月しか生きられない凪がこの世を去っちまう前に最後にこの町で開いたイベントそれがラッドウィーケンドだ なぎさんが、この世を去ってた。やめてよ。タイガおじさん、何言ってるの冗談、でしょ。なぎ <laughs> さんは、アメリカに行ったんでしょ町のみんなだって、そう言って。なぎさんが死んだなんて、そんなの誰も。 お前なら分かるんじゃねえかアンこの町の連中はお前のこともナギのことも家族みたいに思ってんだお前らのためにならでかい嘘くらいついてみせるさうん、嘘嘘ってまさか 全員で口裏を合わせて。そそんなバカなことあるかよそれって町の連中全員がギさんが死んでんのを黙ってたってことだろ町ぐるみで人一人死んだこと隠すなんてそんなどうしてそんなことを他でもねえ凪自身がそう望んだからだ お願い。私のわがままに付き合ってくれないかな凪がもうこの世にいねえってことは昔から町にいる連中は全員知ってる知らねえのは外からこの町に出入りするようになった連中とアンお前だけだ <laughs> 嘘嘘だよそんなのそんなわけわかんない話信じられるわけ<っ>この町の連中は昔からずっと凪を見てきたあいつがまだ泣き虫だった頃からずっとな。 だからあいつの最後の英語も守ってやろうって気になったんだろうよ嘘じゃない嘘じゃないんだタイガーおじさんのこんな顔一度も。 じゃあ、ナギさんはナギさんは本当にあんちゃんどうしてどうして私にだけ黙って言ったはずだナギがそう望んだからだってなあとは 剣に聞け。俺にはもう一つお前らに教えてやらなきゃならねえことがあるもう一つさっき言っただろう実力はいずれ身につく俺とお前たちの差が圧倒的だとしても可能性はゼロじゃねえってよラッドウィーケンドを見てたガキどもがここまで立派になったんだ だからきっと昔よりわかるだろその差がよマイクとスピーカーならそこらのライブハウスから借りてきた好きに使え好きに使えって。 ちょっもしかしてタイガさんと俺たちがっ今今はそんなことしてる場合じゃないでしょ ったく、手のかかるやつだな。仕方ねえ。<laughs> これで気付けになっただろう。かかってこい、アン。超えるんだろ？凪の最後。街中の人間の思いの果てに生まれた、あの夜。